キングズオブザサン狭いところ、さあ外から追い込んでくるのは7番シャイニープリンス、坂上がった、これから200メートルを通過する。さあ先頭は14番ダノンシャーク、ダノンシャークシャイニープリンス、間から4番のロサギガンティア追い込んでくる、おお外から16番のステファノス、ステファノス、ステファノスが先頭でゴールイン。2番ルキー、あとはワールドエース、さらに外からはグランシルク、追い込み勢からは里のアラジン、一番外からはダノンプラチナで、坂の上りで今度はロゴタイプ先頭に変わって200を切って坂を上り切った。2番手が横一線で外からグラン、外からは3番のダノンプラチナが追い上げてくる、間は里のアラジン3頭広がったが、里のアラジンかダノンプラチナか並んでゴールイン。最後は5番のテイエム稲妻、内を開けての逃げ、リードは1馬身です。2番手からマイネルアウラートが接近、残り400坂を登ってきます。3番手内を狙ってヤングマンパワーイスラボニータ、外に出して2番のダノンプラチナ、あと追い込み勢からはフルーキー、ブラックスピネル、1番外から11番ロードクエスト追い込んで200を切って坂を登り切った。さあ今度は先頭6番のマイネルアウラートが内、3番ヤングマンパワー、ヤングマンパワー内から抜けたイスラボニータ、さらにはダノンプラチナ、マイネルアウラート、ヤングマンパワーゴールイン。後ろから追ってくるイスラボニータ、今4番手に上がってきた、その内からは1番のサトナレス、200を通過して最内粘る2番のレッドアンシェル、6番のエアスピネル、そしてイスラボニータ今3番手から2番手に上がってくる、さらには13番のクルーガー先頭抜けた、6番エアスピネルゴールイン。レッドアバンセ、パグンの中からはエアスピネル、大外11番のワントゥーワンも追い込んでくるが、先頭は抜けた、ロジクライ2馬身3馬身2の2番手接戦、ロジクライだ、ロジクライ先頭で凝っている、前は横に広がっていますが、エメラルファイト、湘南ライツ、内からキャンベルジュニア、さらに4番トミケンキルカス、間を割ろうと勝てられる、大外からノームコアが飛んでくる、さらに連れて9番のレイエンダ、間から16番ノームコア、内では2番レッドオールが、わずかにノームコアゴールイン。2着レイエンダシーズンズギフト、また並びかけていって後続が追い上げてくる、ペルシアンナイト、ババの真ん中に持ち出して11番ラウダッションが一気に伸びてくる、外から5番バンドギャルド、間を狙って内目からペルシアンナイト、外から K.I. ノーテック、広がって残り200を切りました。ババの真ん中11番ラウダッション、外から5番のバンドギャルド、3頭の追い比べ、内はペルシアンナイトですが5番のバンドギャルドが抜け出した、1馬身抜ける、5番バンドギャルド先頭だゴールイン。2番手11番ラン客を通過、さらに外からダノンザキッド、外からは7番のタイムトゥヘブン、坂を駆け上がってくる、さあ先頭はロータスランド、ババの真ん中から1番のソングライン200を通過、そしてザダルが内から突っ込んでくるが、外からは17番サートノービーザードが伸びてくる、間からダノンザキッド、さらにはタイムトゥヘブン、抜けた1番ソングラインにサートノービーザード、サートノービーザード2番、これ 400m 坂を上がってくる、内からは4番ルフトシュトローム、さらには14番ダノンスコーピオン、13番ソウルラッシュが追い込んでくるが、横に広がった6頭ずらっと広がって、今度は14番ダノンスコーピオンか、外は13番ソウルダッシュ、200を切った、10番セルフォス3番手から前の2頭を追っている、大外は15番ピースオブエイト4番手に上がった、さあ前は3頭広がったが、10番セルフォス3頭広がった、ソウルダッシュダノンスコーピオン、セルフォスだゴールイン。インコースからエターナルタイム、そして並んでいるイルーシブパンサー、4コーナーから直線です、逃げる11番ダノンタッチダウン、リードを2馬身ぐらいキープして、残り400坂を登ってくる、後続追い上げてきたステラベローチェ、エターナルタイム、外からはイルーシブパンサー、バグンの中を狙ってマテンローオリオン、1番外に持ち出して6番ナミュールが伸びてくる、さらにはレッドロンレーブ、連れては内目から200を切ってソーバリアントが追い込むが、広がった中今度は6番のナミュール、ババの真ん中先頭、これを追い詰めに行くレッドロンレーブですが、先頭6番のナミュールだ、ナミュール抜かせない、先頭ゴールイン。